はい、皆さんこんにちは、ひだっちアウトドアのお時間でございます。本日なんですけれども、久しぶりの、キャンプに来ておりまして、キャンプ自体は久々ではないんですけれども、テントをね、こちらは私のテントなんですけれども、このテントを建てるのが約2年半ぶりぐらいでございまして、ずっと後ろの車が見えると思うんですけど、ずっと車中泊ばっかりでキャンプをしてましたもんですから、非常に楽しくスタートができております。で、今日のキャンプなんですけれども、私にとってはね、非常にちょっと特別な日でございまして、本日はね、ひだっちアウトドアキャンプオフ会ということで、ちょっとやらせていただいております。ということで、ちょっと皆さんをちょっとご紹介したいと思います。私のテントはですね、今回建てたのがこちらなんですけれども、今流行りのアースカラーとかそういったものを、完全に無視した、カラーリングでやらせていただいております。これはですね、コールマンの、クラシックテントっていうテントなんですけれども、まあだいぶ昔に、もう今もう廃盤になっちゃって売ってないんですけど、ちょっとアメリカンヴィンテージみたいな雰囲気で、久しぶりにねこのテントも建てまして、本当にちょっとこの感慨深いテントではあるんですけれども、中はこんな感じになっております。ファミキャンでも使えるサイズのテントなんで、横は3メーターで縦が2メーター40かな、ような感じで、こんな感じで。で、昨日ね、前日夜中にこっち来たんですけれども、ものすごい寒かったんで、あちらのねアルパカストーブを、アルパカプラスだったかなを今回初導入でございます。はい、ゆうさんのテントはどれですか？僕のあれですね。ちょっと紹介してもらっていいですか？こちらですか？こちらです。はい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 。これバンドックの？これソロベースですね。ソロベース。はい。ソロにはいい感じのサイズ感ですね。そうですね。なんかこだわりとかあります？こだわりは今日の昼飯が、ネギトロってとこですかね。なるほどですね。一応398円の。そうですね。はい。まあ一応それぐらいですか？そうですね。現場からは以上ですかね。わかりました。続きまして、僕のバンを作ってくれた、小柳さんです。どうも小柳です。別に撮影クルーではないです。失礼します。ありがとうございます。失礼します。どうも。小柳さんですね。よろしくどうぞ。はい。これこの方は大工さんで、私の奥にあるあちらのですねバンを、制作担当しました。全部作っていただいた方でございますけれども、小柳さんのテントはどちらになりますか？奥の方にあるやつですね。こちらですか？そちらです。これなんていうやつですか？これはワンティグリスのロックシェードですね。ロックシェード。はい。広いですね、めっちゃ。これオプションで最近出たもの、全幕、前も閉まるみたいな。前も閉まるようになってます。もう自衛隊ですね、完全に。確かに。これをつけることによってコットが縦に置けるようになったんで。跳ね上げでいけるからってことですね。そう。なるほどね。本来であればここ跳ね上げしてないと縦には置けないですね、コットを。そうなんです。なるほどね。あそこの角がそうなんです。はみ出ますから、寝るときにクローズすると窮屈っていう。なるほどね。このどでかいのは何ですか？これは。それはコストコのコストココストコで買ったクーラーです。そんなのあるんですか？こんなのありますね。カスケード。一応7日間保冷力ある。マジっすか？すげえな。あとこれ氷入れるやつです。最近キャプテンスタッグから出たやつですね。私のキャンプのモットーは
日立でできておるんであれ日立からできてる。三脚のハンマープライスで過去に売ったことがありますね。こちらも私が愛用してた巻きグリルですね、ユニフレームの。そうですね、フルセットでやってますね。なんなら寝袋もアシュラフも、これそうですね。そうですね、私のやつですね、これ。です。日立に包まれて寝ておりますちょっと匂いが残っている可能性がございます。はいはい。続きましてですね、こちらは、ハンマープライスの時に、絡んできていただいたシムさんでございます。よろしくお願いします。シムさん、ちょっと声聞こえないんで失礼します。なんでよろしくお願いしますシムさんはこれなんていうテントですか？これコールマンのコールマンじゃないでしょなんで嘘つくの？ツーリングなんとかですなんで嘘つくの？嘘なんだっけこれ、天幕のサーカス。いやもうむちゃくちゃやんやめて。小川だ。ワンティグリスって書いてますよ。わかんないです名前。知らなくて貼ってんの？はいっていう人です。はいありがとうございます。朝から晩まで、ハイボール飲んでます。はい。そんな感じで。でもね、こうやって使ってるこういうギアとかはね、すごいおしゃれなものを使ってたりとか。で火起こしもね、必ずシャッてやるやつ、あれなんて言うんでしたっけ？シャッてやるやつ。シャッてやるやつシャッてやるやつで沸かしたりとか。でこの椅子もなんかこの毛皮、これ何毛皮ですかこれ？鹿？トナカイ？これはキューピーかな。おかしいだよくないな。トナカイです。トナカイね。はい。皆さんこれちょっとね、紅葉がねちょっと始まってきたかなっていうぐらいな感じですけども、はい、でコットはワックのシングルコットですね。あれクーラーボックスなんですか？アイスランドクーラーか、まさに。知らない。なんでなんあとザックはもともと私が使ってたやつをハンマープライスでいただいて、伝説のザックですはい、ということであれはね、なんでしたっけ、なんていうメーカーでしたっけ？ミステリーランチのベアトゥース80ってやつですね。はい、このクーラーもなんかでかいですね。ね。いやねとかじゃなくて。わかりました。はいはい。はい、続きましてですね、今日ご参加いただいたあゆそうさんです。こんにちは。あゆさんは一回あれですよね、僕が車中泊旅やってる時に道の駅でお会いさせていただいた以来、失礼します。はいなんか緊張するなこれそうで今回オフ会をやるにあたってちょっと参加いただけるということでありがとうございます。こちらこそお願いします今日はね初張りのテントを張る予定だったんですけどちょっと不安ということでハンモックに変更したらしいですこれは何ていうハンモックでしょうか？ローソンハンモックです。ローソンハンモック。はい。ローソンハンモック。へえ。なんか外国のやつなんですか？そうですね。なんか米軍で使ってるとかなんかそんな感じの。平坦なんだ。めちゃくちゃ。はい。これがあるから折れない。なるほど。くの字にならないやつです。へえ、すげえ。らしいですよ。でタープは DD タープで。なんすかそのクーラーボックス。これはローバーってやつです。ごっついなこれ。かっこいいですね。結構積んでもそのまま。いいでしょ？いやそんなことないです。セールだったっす。お高いと思います皆さん。Amazon で検索してみてください。で焚き火台はこれは
ペトロマックスの愛宕ですね。よくインスタグラムでいかついおっちゃんが肉焼いてるやつですね。噂の。はい、ということでございます。はい。続きまして今回初登場松下さんでございます。松下です。失礼します。ちょっと初心者キットみたいな初心者キットあるんですけど。松下さんどっから来たんですよ。名古屋です。名古屋から。名古屋から山梨県まではるばる5時間かけてきてら来るの遅くて。でなんか6時に出たってなんかすごい調子乗ってましたけど、舐めてますよね。3連休舐めてますよね。また服装もちょっと若干これ1枚なんで。ちょっとこれ舐めてますよね。じゃあちょっとギアを紹介したいんですよ。ああ、なるほど。競りに競ってやっと落としたマグがあるんですよ。競りに競りまくって。1個しかないんじゃなかったっけ。これこの世に1個しかないです。そう、しかも競りの時に私が手挙げたら誰も入札せずにそのまま早く早くって言ってるのに誰も入札せずに、俺もちょっと待ってたもん。早々に切り上げますって言ってました。伝説のね、伝説のこれねハンマープライスで売ったんです。いくらだったんですかね。いやわかんないけど。でも結構家でも使ってるんですこれ。あ、本当に？いや嬉しい。水素水飲んでますこれで。ビール飲めよ。ハイボールとか。これで飲む。これで今日飲む。なるほどね。よろしくお願いします。あれソロキャンプはだって2回目とかでしょ。2回目、2回目、3回目。前回はガチの一人で行ったんですけど、はいはいはい。こういうグルキャンは今日が2回目ですね。スノピのアメニティドーム。アメニティドーム S。息子が選んで。おお、いいっすね。2人でちょうど入れるような。ああ、なるほどね。そっかそっかそっか。1人じゃなくても息子も一緒に2人でゆったりできるぐらいの大きさで、金額がまあそこそこ。ああ、なるほどね。でコスパもいいという。あ、いいじゃないですか。借りました。よろしくお願いします。はい。しんさんもう酔ってますか？ベロベロ。じゃあ皆さん本日はありがとうございます。じゃあ乾杯。お願いします。でね、今カジとラガーさんっていう人が向かってるんですけど、9時48分に出てます。遅いね。舐めてます。私ほぼその4時間前に出てますけどね。物をゆっくり撮る写真、ここであれでしょ、インスタ撮りるんでしょ。バカだからな。意味あるかなこれ。これいつ使うの？これいつ使うやつなの？しまいます。しまいます。YouTube で見る感じのやつや。いい感じやな。焼き鳥でございます。じゃあ私野源軟骨で。いやないのよ。じゃあハツで切らしてんのよ。熱いな。うまい。あ、うまい。あ、柔らか。さっきよりうまい。うまい。柔らか。顎に優しい。顎に優しい。顎に優しい。なんで顎痛いんですか？顎関節症です。あら、笑わせないで。このような結果でございます。最高でございます。いいですね。いい感じに焼けてるんですけれども、そろそろ大根おろしが欲しいんですが、
大根おろしを家事と同行してるラガーさんに頼んでるんですけど、今どんな状況？ LINE ちょっと見せてもらえる？今ですね、あれだよね、なんか今何してんのね？今、なんか食ってます。腹立つ。ということで、あいつがラーメン食ってるせいで大根おろしはなしです。相模湖綺麗ですか？相模湖は綺麗です。ほんま。観光してる。腹立つわ。ラガーさんもなんか飲まれてもとるしもこれ。洗脳するんやあいつ。よくないのよ。よくないのよ。変にリーダーシップ発揮するからさ。腹立つ。ということでいただいていく。主催者から食べないと。俺やりますよ、ここらへん。大丈夫そう？大丈夫そう？こっちでみんな一部出してくる。めちゃくちゃうまい。めちゃくちゃうまい。うまい。じゃあめちゃくちゃふわふわっすよ、マジで。そんなことないよ、そんな。いやいや、嘘でしょ、そんな。自分が一番うまく焼いたみたいな。言うてもね、サンマでしょ、サンマ。もう最近はサンマそんなふわふわじゃないって言いますもんね。違う。辛口だな、コメントが。ほんま的な感じでいただいていく。海の宝石箱や。清水さん、はい、これ清水さん骨取ってよ。骨どれ？こうやってもう一匹。骨食うの？違うこれ。いや俺これでいいわ。手でいく。手で食べてよく。いや、これうまいですよ、本当に。焼き加減バッチリ。ね、水分もいい感じに残っててね。レモンもいいね。むしろもう大根さっきでしょ。大根の下なくてもこれレモンかな、かけました。でもかけた。うまっ。レモンいいな。そんならまだマヨネーズがカロリー。台無しにする感じで。タルタルも合うかも。どんどんうまいっす。ね、うまいっすこれ。最高でございます。あ、レモンだ。はい。レモンですよね。うまい。皆さん、現在時刻は4時を迎えようとしております。もうちょっとでね。で、あいつ9時に出たのにいつ来るんかなー思ってちょっとグループ LINE をちょっと今見たんですけども、ギア選んでますよね。こっつ腹立てへん。だから初めましての人もいるんですけど、今回の企画、家事をガン無視します。よろしくお願いします。あ、そうなんや。なるほどね。いやでもあれじゃない？なんかさ、本当になんかだけど、でもちょっとかっこいいのは、はい白樺の皮、文化的。白樺の皮集めてるんですよ。なるほどね。はい。なかなかまあでもね、まあ名古屋から来ていただいてね。5時間6時間、いやちょっと9時間ぐらいかかった。ちょっと今家事を無視するという企画家事でございます。どうも遅くなりまして。遅いのよ。絶対思ってないですよ。出さない。ビジターパンですか？でもちゃんと午前中出たんですよ、家。大渋滞でしたよ。いや、それは知ってるんですよ。はい。ただちょいちょいやっぱスタンダードポイントでギアをニコニコ見てるシーンとかあとなんか飯食ってるやつとかラーメンにチャーハンも出てた。で今多分ここに写真出てると思いますけど、レギュレータースタンドみたいなの出てましたよ。
330持ってるのに似てます。いつもインスタフォローしていただきたい。長さんいつも YouTube 見てます。応援してます。アーカイブに残らない男。長さん、どうも。待ってました。歓迎されてる。よかった。ちょっと色合わせてるやん。ちょっと色合わせてるやん。乾パですね。うわ。意識してんね。色合わせてきてるやん。乾パですね。ちょっと膝見ちゃう。靴下だけ色ちょっと違う。詰まっちゃうかもしれないんで。靴下だけ若干色。サンダルも緑ですけど、靴下だけアバターみたいな。アバターみたいな。ということで、全員揃いましたので、ありがとう、乾杯。すみません、お世話しました。ありがとうございます。やっぱ長。ちゃんと守ってる。生かじお疲れ様です。楽しみましょう。追いつくんで。忘れた頃に。俺らどれぐらいかかった？結構かかって10時出たから。考えちゃダメです。めちゃくちゃキャンプギア見てたやん。結構都内から来る人って前の日にもレンタカー借りといて、朝の6時ぐらいに出発するとか。都内のレンタカー屋じゃないんですよ。なるほど。反応のレンタカー屋だから。変わんないようだけど。営業時間があるんですよ。人形じゃないんですよ。なるほど。そうなのよ。皆さん、紅葉台にやってまいりました。